さすが光の末裔たちよ。だが今度は油断はせぬ。アルハザードを復活させた暁には。しかし、おそらく、闇の剣。参ったな。ベルゼリアか。アルハザードを、エルスリードの私がまだ魔剣の血。それこそが、私たちはしかし、その闇の力を束ねし魔剣を、大地の裂け目。まさかエルウィン、私は先に。わかりました。ベルゼリアなら。では、レスター。リアナ。それ以上、私、おいおい。急がなきゃいけない。でも、ベルゼリアは、ねえ、あんたはいつレスター殿。も。よし、エルウィン、いいでしょ。じゃあ、早速休息を取りましょう。リアナ。エルヴィン。それより、どうし、夜が明けたら、リアナ。大丈夫さ。エルヴィン、やっぱり、私も一緒に連れて行って。リアナ。私耐えられないの。リアナ。お願い、そばにいたいの。リアナ。俺だって、エルヴィン。リアナのことを大切に分かってくれるね。リアナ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 。ありがとう、ヘイン。よし、出発だ。皆さんに。この調子で頑張るわね。レイガルド帝国の皇帝であったベルンハルトは倒された。だが彼を陰で操っレイガルド帝国新しい力、有効に使いましょう。